東西南北僕北っしゃん、はい、ということで今日はですね、はい、見てください、はい、2桁82なんで、まあ、ちょっとね、トロフィーが上がってきたんでここら辺でね、まあ、動画を撮ろうという感じで、はい、ちょ復活のねバルーンでねちょっとね今やってるんですけど、ちょっとねあのボムタワー火砲後からなんかバルーンがねちょっとね押し渋かったんですけど、まあなんか今ねちょっとね環境がいいらしくて、いやいいか分かんないですけど、まあなんか上がったんで、まあ、またねあのバルーンで動画出そうかなっていう感じで、まあ、今日はねリプレイを3本見てから最後にね生マルチ、もういつもの恒例のパターンですね、まあ、これでやっていこうかなっていう感じで、はい、だから最後に皆さんお楽しみにしておいてください、はい、まずはどうしよっかなっていう、まあまあロイジャイトリートを見て多分みんなゴレライトが気になるんじゃないかな、まあ、なんでそこら辺をねピックアップしていきました。なんでこの3つでね今日はね見て、まあ、最後に生マルチいきたいと思います。はいでこのロイジャイトリトンハンターはなんか相性がね別に俺はそんなに良くはないと思ってるんですけど、どうなんですかね。でもなんかファイボでマスケが死なないんで、まあなんか相性なんかいい説もなんか否めないんですけど、まあ僕はあんまいいとは思ってないです。はい、でまあここなんか相手がなんかシャシャってロイジャイつけてきたんでめっちゃ美味しかった。しかもこのヒースピ見て、悲しいでしょこれ、このヒースピめっちゃ悲しい。なんかこれでシャシャってきたんでしかこれ一発入らない、マジで優秀、うちのマスケ、いやタワーが優秀なのか分かんないけど、でまあアイゴレつけてあげてってハンター切った後だったらここ5かなんか守ってくるんで、これトリトン出てきた時点であ絶対ユニット受けやと思って、まあね、雪のままぶち込みました。はい、じゃあめちゃくちゃ刺さりましたねで必死も耐え、うちのマスケやっぱ強いですね、ね、にっこりっすね相手も、はい、めちゃくちゃにっこりっすねまあでも大体ああいう時ってね、なんかもうデッキっていうか、まあトリトンとハンターとあれ見えたらもう雪玉ぐらいしかないんで、あっこで5打ってくるって言ったらなかなかないんで、それやったら最初からね打ってくるんで、うん、まあなんで呼んじゃいましたでも正直このゲームバルーン一回も刺してないんですよねバルーン以外で勝つっていうな。でバルーンだって刺さらないんですよねこれ、あのハンターが強すぎて、ハンターコウモリ5が強すぎてマジで刺さらない。でこれは隙読みの雪玉バチコリかまし上げて、で相手はねすかさずトリトンで出してくる、これ美味しいですねめちゃくちゃ。でこのマスケがよいしょよいしょとね、はい、ワンチャンもう一発つなげてくれんか思ったんですけど、やっぱトリトンのあれが強いですね、遅延効果で。ここ5打たれたくなかったんでちょっと高めに出しました。うん、じゃあ相手はね迷ってますねこれ、まあ、だから、まあ、ちょっと高めに出した分一発入っちゃうかな、入っちゃったんですけど、まあ、大惨事なるよりかはみたいなところで、まあ良かったんじゃないかなっていう感じで、うん、これやられました。これ見てから出したわけじゃないんですよ、たまたま被ったんですよ、被ったんですよ、だから相手がうまいです。今のは俺がわざわざ当てに行ったんじゃないんですよ、相手が分かった次のでここすることなくて、めちゃくちゃすることない、ほんまにね暇してるめっちゃ。うん、で5を打たれるとなんかこれやっぱね動作になるとねこうなるからあんまりね良くないんですよね、お渋いんですよね、することなくなっちゃうんで、まあ、できればやっぱね逆サイの方がいいかなと思うんですけど、これなんかボムタワー高かったっすね、なんか知らんけど高かった。でこれもスケくるね雪玉をかましてあげて、まあコウモリでも好きでスケでもどっちでも美味しいんで、コウモリ別に攻めで使えてもアイゴレがあれば守れるんで、でここなんか結露してきたんでこのアイゴレをね先行させるっていうね、はい、でバルーンをね雪玉でやろうと思ったんですけど入らなくて、で相手がねなんか5をすかしてきたんでこれも美味しいですね。でここウッドでマスケ召し上げてちょっと残るって、この残りちょっとでかいですね、やっぱりこの身残りマスケいるかいないかだけでこのねボムタワー使うか使わないかっていうのもあるんで、 でかいですね。でまあここまで来たら結構ねもうねあとはもう削り削りっすね、うん、235は確か落ちないかな、ウッド雪でも確か落ちなかった気する。でまあここは一旦防衛タイムですね。でも相手なんか攻めてこなくて、でここで攻めてきたんでもうウッドでもう回してね、はい、このままディガーですね。でこういう時大体なんか読まれそうやったんで裏飛ばしちゃいました。でなんか前来たんで美味しいと思って、まあ、どっちみちウッドで終わったんですけどね、はい、まあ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 良かったんじゃないでしょうか相手ちょっとね騒がしいんですけど、まあまあまあ、まあ、オッケー、次ゴレラ行きます。ゴレラはねこれねさっき勝ちました、はい、これ多分さっきの74? まあいいや、さっきのもう取れたてほやほやっすねこれマジで。
で、ゴレーライトね、やっぱね、あのボムタワーがライトニングでワンパンはされないんですけど、まあ基本ワンパンみたいな感じで、ちょっと時間が経つんで、置いてからね、基本ワンパンされるんで、まあちょっとね、やっぱ渋いっすよね、これ。あ、僕はそんなにね、なんかね、相性いいと思わないですけど、まあでもこのテンプレっていうか、このランバーメガゴなら別にいいかなと思いますね。やっぱ遅延ゴレは、ハゲハゲっすね。あれマジで、やばい。あれやばい。もうね、語彙力なくなるぐらいやばい、あれは本当に。でここ俺手札めっちゃ渋かって、渋かったからこれマスケ合わせてあげて、もうね適当にね出しちゃいましたもん。雪玉切ろうかな思ったんですけど、まあマスケでいいやと思って。じゃあまあダクネ出てきたんで、まあゴレかなっていう感じで、でこう一旦ゴレで挟んで、まあここゴレ出してきてもね全然美味しいんで、まあ逆に出してこなかったよね。ほなディガーで様子見しようかなっていう感じで、でこれコウモリ延命してあげて、このマスキね、マスキを延命してあげる、ちょっとね。でこれで一発入ったら結構でかいんで、まあでも相手はねこんな感じで、まあ、受けてきたんで、スケとマスケかな。うん、でこのねメガゴね、僕マスキを信じたんですけど、まあやっぱメガゴね、あの強くてレイジノってメガゴ強くてね、プシュッってやられたんで、まあ今のなかったら、まあアイゴレ挟んでもよかったんですけど、まあよかったかもしんないです。いや挟めよって思うかもしんないですけど、でこれアイゴレ俺相手出してこないと思ったんですけど、なんかダクネ切ってきてたまたま被っちゃいました。はい。いやこれだって出さなくね基本。いや分からんけど普段出さへんと思うからね、あえてなんかアドソタが勘違いしたんか知らんけど、なんかバルーン出してきたんで、ここ単体バルーンしました。うん、どうせすることなくなるんでいいかなっていう。で相手ここをキング起動してきて、でこのスケがねちょっといやらしいんですよね。数発殴るって2発ね、でかい。でまあ先にね防衛から形組み立て上げて、ボムタワー最後にねやる感じで、あのボムタワーをできるだけね、あのこの身残りするんですよ、ボムタワーのライトニングタワー。だからその身残りを生かす感じで、うん、でね、はい、これマスケで延命してあげて、これいい感じですね。うん、でここでこのマスケも残ってるんでカウンター行きたいんですけど、相手なんか謎に右サイドを警戒してきたんで、このまま左に突っ込んであげて、でこのね、あの、ま、マスケが残ってるんで、このメガゴもねプシュってやろうと思ったんですけど、まあ、相手がビビドラでカバーしてきたん でここも相手うまくてね、これねあの打ってこないんですよね、そのあれを、あの何やったっけ、トルネ打ってくると強要してきて、でライトニング打ってきてね、まあでも正直このライトニングめっちゃ美味しいんですよね。うん、ここであのゴレとか出された方が個人的にはきつい気がする。いや知らんけどな。でここはね、このコウモリが来るタイミングで雪玉飛ばして、まあ、メガゴ出てくるんですけど、ワンチャン入るかなと思ったんですけど、入らないですね。なんで、ここ、相手メガゴプラストルネ切った後で、こう、有効打がないんで、ライトニングぐらいしかないんで、こう左に突っ込むとライトニングで防衛されちゃうんで、右にね、出してあげて、で、そのままね、あのディガーもつけてあげる。そうするとね、相手はきついという感じで。で、ダックでも後ろ行って、で、あのコウモリにドカーンという感じで、ぶち込んであげてバルーンがね入るっていう感じで、やっぱバルーンがね結構ね、今のはね結構ねサイクルで崩した感じですね。2周目ででウッドも使いつってっていう感じで、であとはね雪でも回して GG ですね。まあこれはね一生僕のターンやったんで、いい流れが作れましたね。でこれ次はアナホリウォールブレイカーなんですけど、アナホリウォールブレイカーはまあ多分相性いいっすね、めちゃくちゃ。うん、まあね、上手い相手やと、まあ、たまにね、負ける時もあります。でも、基本的に勝ってるんで、多分めっちゃ相性いいと思います。はい。で、あれですね、やっぱ、許容するタイミングと、まあ、ここを守るタイミングっていうのは、やっぱ見極めないと、まあ、オールベーカーっていうのは、なんか揺さぶられつつ、まあ、全部に対応してたら、やっぱり、あれなんですよ、あの、相手の思うままなんで、どっかでね、やっぱね、相手が思わぬことをするのがやっぱ大事ですね。だから許容してあげるとか、うん、だからようわかんとこで許容するんじゃなくて、攻めたい時にねやるのがいいと思います。はい。まあここの見極め多分難しいと思うんですけど、ここ相手はコウモリ切った後なんで、まあコウモリとナイト切った時って、このアイゴレバルーンディガーってめっちゃ、まあアイゴレバルーンディガーじゃなくて普通にバルーンがきつくて、あこのウッドはあれっすね、あのやりごぶ読みでやったんですけど、相手が右側に出してきたんでうまかったですね、これ。だからそのせいでちょっとここしんどいっていうな、はい、めっちゃしんどい。でこのウォールブレーカーはおやつです。はい。雪玉で全部でねいけるんで。でもこのね相手ないと端前単体ないとめっちゃうまいから、この端前で当たらないとうまい。マスケのエリクサがあればマスケで受けるんですけど、マスケのエリクサないんで、もう防衛でディガー咲かされるっていう感じで、うん、
で、これね、多分ね、ディガーもうちょい下でよかったですね。それやったら、まあ、このディガーの、ディガーも救えた感じなんで、まあ、もうちょい下に出すべきでしたね。うん。ちょっと、後のこと考えてなかったですね。その場の防衛のことしか考えてなかったんで、ヌーブでしたね。で、まあ、ここはアイゴレで。アイゴレはもう全然切っちゃって OK ですね。別にアイゴレバルーンしなくてもバルーンディガーで結構削れるんで、だから相手がないと切ったとか結構ね、バルーンディガーのチャンスなんですよね。ディガー受けがないんで、そのディガーにね、めっちゃ竹取れるんで、あ、ここ全然生き玉切って OK ですね。うん。で、ここ、まあ別にない、コウモリ来ても、回転というか、まあない、マスケがあれば、まあ、折れるんでね。はい。で、その間に回ってくるんで、全然ね、切っちゃって OK ですね。うん。で、ここはウッドで、よいしょっていう感じで。このね、あれも美味しいんですよ。ここであえて、デシャバリーポイズンしてきたんで、すかさずね、やってあげて、で、コウモリに雪玉っていう感じで。いや、ここね、そういう、なんか相手がこう、エリクサー使いすぎたなっていうところを、やっぱ見逃さずに攻めるのが大事ですね。このやり声とかも関係ないんで、左に流しといて、これ回転でね、勝ってるんで、このままね、こっちのターンで行きたいんで、このまま行ってあげて、でね、ウッドで防衛、ちゃんとね、ここもケアしてあげて、で、やっぱコウモリにやってあげて。これで、ね、ちゃんとね、ボムターンに待てればよかったな。そしたら、多分このワン、一発入ってましたね。多分一発入ってた。これね、ボムターンにちゃんと雪の間当てれてたら、入れてましたね。うん。で、ここもあえて、なんか、めっちゃしゃ、だってこのボムターンに、あれやで、ポイズ打ってて、やばくないって。だから、これで、バカエリアを取って、で、もこのままバルンディガーですね。あえてこのボムターン出すんですけど、ちょっとね、エリクサーがなくて、間に合わなくて、ブコーンっていう感じで。はい。まあ、あれかな、相手がちょっとシャシャりすぎた問題もありますね、ポイズンで。うん。さあ、行きますか、ラスト。はいはいはい。これ勝てばね、7-5なんで、これはね、バチッと決めたいっすね。はい。まあ、とりあえず遅延だけはね、ちょっとね、やめてほしい。本当にね、僕嫌いなんで。うん。北野とね、トリトンとかもあるんすけど、まあ、バルやったら全然関係ないんでね、まあ、確かにディガーは座れるかもしれないですけど、まあ、全然問題ない。遅延だけがね、もう恐怖っす、僕はね。はい。あいつらはもうね、はい、そういうことっすわ。でもね、そう言ってる自分もね、遅延テスラとか遅延スキラ使うんで、まあなんとも言えんっていうね。はい。まあしゃあないっすね。まあまあまあ、でも使ってる側としてはもうやばいっすよね。マジでイライラしかないっすよね。うん。多分みんなバルーンとかあとホグとか、まあ、そういう細かい系使ってる人やったら、遅延テスラのうざさは分かるはず。はい。まあまあ、マッチングが長いのはね、しゃがれ、あ、来た。トニー77。これ俺見たことあんで、こいつ見たことあんで。デッキ覚えてないけど、見たことある。何やったっけな。何やろ、ちょっと。え、待って、これ、あれか、スパーキーか。いや、スケブ。スケブってね、なんか怖いんすよ、スケブってね。ほんまにわからない。いや、これ、ジャイスキラーって嫌やな。マジで嫌やな。いや、わかんねえ。ちょ、ウッド切ろうかな。何来た？あれ？マスケ？あ、だって俺、バルーンないのに、アイゴレ出しちゃった。まあいいや。おい、このままディガー行こう。そういうことないんで。はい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 。で、これは、このマスケは、ちょっと受けてあげて、この遅れて、あーあああやっちゃった。やばい、やらかした。あ、これはいいや。え、やめて、一発入らへんよな、それ。さすがに。えぐいてー、えぐいてー。あいつ、ザップってことはこれ、スパーキーっすね。なんで、オッケー、スパーキーなら全然オッケーっすね。で、多分ここら辺にマスク来るんで、このままパパパってやって、うわ、それは相手うまい。めっちゃうまい。バーン、もうねじ込むんで無理やり。でもここで多分ケツスパーキーチュワンってくるんで、まあそこっすね、そこの防衛したいっすね。まあ、ここはそうだったんですけど、あれっすね、右の防衛が大事っすね。あ、多分ここ多分3アドぐらい、4アドぐらい多分取られてるんで、3アドかな。さあ2アド、いや言うて取られてなかった。いける、全然取られてなかった。 1.5 アドぐらいなら守れますね。ヤーメザップやったんで、あれっすね、全然5とかないんで、これ大きいですね。これだからスケで、あ、スケは全然適当な位置で大きいですね。テュッてしてあげて、で、アイゴレでカバー。あー、マスキーが全然向いてくれへん。マスキーが全然あいつの方に向いてくれへん。オッケー。いや、これは延命してあげることが大切っすね。うん。
やこれどうしようまずいから展開してもいいんですけど、多分そうそうそうなるんで、これこうしてあげて、で右からスパーキー出してくるんで、お出してこない、出してこないならおそれはやばくないって、それはやばくない、スケブ切ったよね、スケブ切った、だからマスケにこれ当てれちゃいますね。あさて無視、さてお虫の、お虫の人間かお前、えでもそれさ結構美味しくない、あーもったいねえ、やめてやめて、本当にやめて、全然今のディガーいらんねんけど、やばくないこれ、やばくない、あぶねえあぶねえあぶねえ怖すぎー、あぶねえ、でもあのスパーキーやったらよかったです、これジャイスキルやったら終わってた、よかった、危ねえマジで、えだからさっきの攻めであれアド取られてなかったんですね、よかったですね、まあ確かに相手コウモリまで切ったからな、あれでコウモリ出さずに起用されてたらやばかったんか、まあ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 、まあ、いいでしょう、一応スクショしときます、はい、ということで、ちょっと待ってフレバト来てる、ちょっとねあのキャンセルしときます、はい、ということで今日の動画はねここら辺にしときたいと思います。よし生マルチでね勝ってたんで、もう気持ちがいいですね、本当に気持ちいいという感じで、はい、ということで、あの今シーズンあと何日、2日なんで頑張りたいと思います、はい、ちょっとねバルーンでちょっと見つけちゃったんでデッキを頑張りたいと思います、ということでチャンネル登録と高評価とグッドボタンよろしくお願いします、ということで皆さんバイバイ。